はい、こんにちは。西方博之と申します。今回、リセットボタン、すべてはマシーンという本をですね、電子書籍の方で、Amazon と現在楽天コボの方で出版させていただいております。よかったら、ぜひ読んでください。内容の方を、この後ですね、約10分程度読んでいこうかなと思います。で、私の方が読むんではなくて、これマシーンに任せてですね、読ませたいと思いますので、ぜひよかったら聞いてください。もしよろしければ、引き続きですね、書籍の方をご購入いただいて、ぜひ読んでいただければなと思います。また、続き、第2巻もですね、もうすぐ出版になりますので、ぜひよろしくお願いいたします。それでは、スタートです。世はすべてマシンである。レーダリオレーダリオ。この言葉はサクセスコーチアンソニー・ロビンズも推奨する史上最高の投資家レーダリオさん、個人で6兆円以上稼いでいる方の言葉です。ブリッジウォーターでは1247億ドルを運用すると言われています。本文でまた少し詳しく紹介します。アマゾンのジョフ・ベゾス、ジェフ・ビゾス、マイクロソフトのビル・ゲイツ。世界三大投資家ウォーレン・バフェット、ワーナー・ブフェットとの違い投資家、経済の分野で最も稼がせるリーダーです。アンソニー・ロビンズ、トニー・ロビンズ。マシンには必ずリセットボタンがついています。スマートフォンにも PC にもあらゆる家電、機械にはリセットさせるためのスイッチやプログラムがついています。今、世の中マインドセット、目標設定がすごく大事だと言われます。ただ何をやるか、のやることややり方よりも、まずやらないことを決めるっていうことが非常に大事です。そしてそのことについて真剣に自分自身と向き合うことです。その時にまずリセットボタンを押してみよう。初期状態に戻ってそこから本当に必要なものが何かを選択し、正常に軽やかにメンテナンスすることがまずスタートです。2階建ての建物を3階建てにしようと思ったらまず何をしますか。まず2階部分をぶっ壊しますよね。そして1階部分から3階にしても倒れないように見直し、それから3階を積み上げていきますよね。スタートの前に準備期間として一旦自分の行動を振り返ることが大切です。世の中はすべて流れです。昨年の年末までの流れと今の流れは明らかに違うのに、それと同じやり方をしたらどうなるのか。船で旅をしていれば大きな予測不能な嵐で沈んだりする可能性だってあります。いらない荷物を落ちろす。撤退する。切り捨てる。それらを決めたりするための自分の時間を取ることが最重要だと考えています。船の漕ぐ方向を決め、行くまでのマップや工程を考えるためにまずこの旅にいらない荷物が何かを知ることです。いかに軽量で動きやすい状態で進路や工程を練るべきです。新しくこれから何かスタートし始めよう。これから何かチャレンジしようっていう時ってドキドキしますよね。このドキドキはブレーキのドキドキと間違えない方がいいのです。本来ブレーキを踏まなきゃいけない時に心でドキドキ合図が出ているのに、踏まないで先を急いでしまい、うまくいかなかったことありませんか？逆に心のゴーサインのドキドキに恐怖を感じ、自分でブレーキをかけてしまって機会を見送ってしまったことってありませんか？この感覚と日々我々は戦っています。この自分が自分に出している感覚、サインが非常に大事なのです。このブレーキの使い方を有効活用することでドキドキをワクワク楽しい人生にするためのヒントになればと思いこの本を書きました。ステージアップする時っていうのは当然ながら、
今までと全く同じことをしていて頑張っているだけの延長線上でステージアップすることは決してありません。一生懸命みんな走っている。ただ走るレールを一旦切り替えて、走るレールそのものを変えないといけない。全く同じことをしてて全く違う結果を求めることは精神異常ものである。違うマインドで違う行動の先に違う結果が出るということ。なので今いる居場所で同じようにただ走り続けていてもステージは上がらないのである。もちろんスキルやそのレール上においてのレベルは上がるかもしれません。しかしステージを変えなきゃいけないほどの段階なのにそこに居座っている人も少なくないのです。なぜなら、当然 A っていうところで走ってるならば全く B というステージの勝ち目は違う。走り方が逆方向の場合もあります。すごい頑張って努力して今まで以上に今までやっていたことをさらに努力していっても、A というステージでは B には絶対いけない。そのステージ内においてのレベルなどは上げられるかもしれないが下手すると頑張っているのにレベルが下がってくる場合もあります。そこにおいての限界ゾーンまで行ったら潔く切り替えて、一旦とどまってもいいので B に行く軌道修正が必要なのです。B は B のルールで走らないといけない。B は B のルールの勝ち身、行動に変えなきゃいけないんですがなかなかこれが切り替える時に自分にブレーキがかかってしまう。特に同じ業界にどっぷり長くいてしまった場合、年も取ってきていて腰も重くなりその経験が逆に荷物になることもあります。そして A の行動をしながら B の行動もするということはほとんどやってもうまくいきません。A は捨てなきゃいけない。潔く A は切り離さなくちゃいけないということです。捨てる手放すリセットするいろんな言い方があると思います。もちろん全てをなくす方法を考えてもらう方もいると思います。大半を捨てて本当にこれからまだ伸びるとこだけに残すこともできるかもしれません。どちらにしても、捨ててもまた後で人生で大切なことが別のステージに上がった時に必要になることもある。そこは意識しないでもその時が来たらまた気づくとして。今までのことは一旦リセットするという考えで新しく次のステージに行く。また自分がうまくやってきたつもりが突然全てを手放すことになってしまうこともあります。その時はその時がついに来たんだなと言って笑い飛び走ってやりましょう。次のステージに上がるサインです。B のステージで改めて、新しい価値観も含めてやっていかなきゃいけない。目標設定とかも全てガチガチに決めて細かいスケジュールを立てていくというケースが合う人とポイントのみに絞ってあとは気楽にやってる方がうまくいく人とそれはそういう自分のタイプを知ることが大事です。こちらはまた5ほど出てきます。こうやって行動計画があってプランを立てていくことは大事なのですが目的は自分の無意識の感覚が肌に合う方に合わせ。余力でいく。無意識に任せるといったことが大事です。いつも手帳を開いて行動をチェックしまくりスケジュール通りにが肌に合えばそれが自分の習慣ですからそれが無意識でやっている習慣になるし、違うやり方が自分でしっくりくるならそれが習慣になります。なので目標設定方法はたくさんありますが人の合うやり方で自分の肌に合わないものはストレスやブレーキがかかりまくりサイドブレーキがかかったままドライブしている状態なので加速しづらいのです。とにかく現代は柔軟性が大事で走りながら修正をしていかなくちゃいけない時代ですがその状態を継続し続ければ21日くらいで大体のことは習慣になります。さらに悪い習慣を断ちたければさらに30日間。そして新しい習慣だったり価値観をまず見直してみましょう。私もアンソニー・ロビンズのセミナーにオーストラリアまで行ってセミナーを受けたりしたりしました。また様々な方の情報とか今でも学び続けてはいます。3つ意識して変化させると結果が変化する重要なことがあります。
言葉遣いを変える。体の状態を変える。見ているもの、目線を変える。特に私の中では目線を変えるというところが3つの部分の中ですごくポイントなのかなと思います。例えば今まで粗悪な環境にいたらそれしか目にいらないし、そういう言葉遣いの人がいるような場所は体の状態も良くならないしパフォーマンスを上げづらくなります。しかし見ているところフォーカスが変われば環境が変わります。意識しているもの、脳の反応するものが変わりますので、環境さえ変えてしまえば目に映るもの、言葉に気品があり上品な人、そしてそれに合わせるための体の状態も変わるのかなと気づきました。それに伴い、言葉遣いが悪い方がストレスを感じるようになったり、体の状態を意識するようになります。また、聞く音楽や着るもの、身につけているものも同じです。運気ないと思うものはいくら高額であれ捨てるか売る。手放すということです。身の回りに置かないこと、潔く処理する。この三つの変化を全部一遍にできる人は実行すればいいと思いますが、なかなかいきなりは自分へのブレーキがかかりますから戸惑います。今までの少しずつ違う習慣にどこかのポイントに絞って変えてみると当然、引き寄せる、自分が意識する、脳が反応する、ラス機能とも言いますが、結果が変わってきます。そしてその次のステージに、行った時のその新しい勝ち身の仲間だったりとか、パートナーだったりとかそれに合う人間が引き寄せられてきます。引き寄せとは、思考プラス感情です。そして受け取りの法則もあります。一旦切り離すって未知のことなので怖いとは思います。変化することですから。そしてそれに伴い周囲が止めようといろいろしてきますが、そうなっているなと感じた時はすでに変わってきていると実感できる時です。あなたが変わらなければ止めてこないんです。あなたが変化しているから周りも止めてきたり、それに無理やり合わせようとしてきます。その反応を見逃さないことです。この時のポイントは潔さです。ズバッと切る。はい、こんにちは。西方博之と申します。今回、リセットボタン、すべてはマシーンという本を